こは階段があるんですね。新河岸川放水路です。だいたい来るとこの辺で釣ってますね。市販のタナゴ仕掛け 1.2 メーター。餌はタナゴグルテン柔らかめ。ここに階段があります。この階段が水の中にも続いているというイメージで段差がありそうなその先を釣ろうと思います。この辺りですかね。当たりがありますね。単発の当たりです。お、かかった。釣れた。口細だ。口細です。一応本当の名前はモツゴだと。でも関東では口細という俗名で主に知られているという感じで、子供の頃から口細と言ってるので口細なんですね。
大きい追い川。大きい追い川が釣れました。棚を深くすればよかったのかな。こんにちは。釣れますか？こんにちは。いや、まだ2匹しか釣れてないですね。YouTube で片隅さん？そうです。追い川ですね。船。今日の釣果。追い川が2匹、口細が1匹、最後に船が釣れました。ちょっと水が濁っててよく見えてませんが、こんな感じです。数は出ませんでしたが、楽しい釣りができました。ご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。